おい、起きろよ。はい、サンドイッチ。ベーコンレタスサンド、いかがですか？俺は進藤蓮、しがない大学生だ。そして、目の前のこいつは立花いつき。俺と同じ大学に通う同居人、兼恋人だ。今日は二人で家でお酒を飲んでいる。ねえ蓮、次はこれ飲んでみようよ。ん？なんだこれ。子供リキュール、聞いたことないお酒だな。まあいっか。新製品じゃない？試してみようよ。乾杯。あれ、なんか急に眠気が。僕も。レン、レン、起きて、レン。なんだよ、いつき。いつき、どうしたんだよ、その格好。わからない。起きたらこうなってて。ていうか、レンもだよ。そんな。まさか起きたら、こんなことになっているだなんて思っても見なかった。どうなってんだよ、いつき。これ、見た目完全に子供じゃねえか。僕にもさっぱり。どうすんだよ、これじゃ大学行けねえじゃねえか。来週から試験だってのに。どうしようか。お前、なんか楽しんでねえか。困ってる蓮が可愛くて。いつき。ごめん。まったく、こんな時にいつきは何考えてんだか。あ、僕、お腹空いちゃった。ったく、とりあえず何か食えるもん探すか。って言っても、この姿じゃキッチンに背が届かないな。せめてカップ麺でもあればいいけど。あ、レン、冷凍のパスタあったよ。お、でかしたいつき。冷凍パスタならレンチンするだけでいいからちょうどいい。で、これ一個しかないな。でも今僕たち子供だし、半分こすればいいんじゃない？それもそうだな。レーン。ん？はい。あーん。はあ？な。もう、今さらそんなに恥ずかしがらなくてもいいのに。別に恥ずかしがってなんか。ん？本当？それじゃあ、はい、あーん。お口もちっちゃくなっちゃったんだね。かわいいな。うるさい。あ、そうだ。この後、一緒にお風呂入らない？起きたら全身、汗でベタベタしちゃってて。子供だから代謝がいいのかもな。別にいいぞ。それじゃあ早く食べちゃおう。はい、あーん。あーで、なんでだよ。冗談だよ、冗談。もう可愛いな、電話。こいつ、この状況楽しんでやがる。っていうか、なんで二人で入らなきゃいけないんだ？だって、僕たち今子供だよ。結構小さいし、何かあったら困るでしょ？それよりも蓮、背中、洗ってあげるよ。別にいい。いいから。ああ、
全然筋肉ないね。力入れたら折れちゃいそう。つい流されちまったけど、これ結構恥ずかしくないか。ほら、レン、手出して。おう。なんか、いつもよりいつきの声高いな。風呂場だからか、すげえ反響するし、新鮮だ。レン？レン？いやー、なんだよ、いつき。なんか、ぼーっとしちゃってたから、つい、のぼせちゃった。いや、そういうわけじゃねえけど。そっか、それならよかった。いつきは子供の時からイケメンだったんだな。俺が知らないいつきの姿、いいな。で、何考えてんだ俺。レン、そろそろ出るよ。おう。いつもちゃんと拭けって言ってるだろう。でもそう言いながらいつもやってくれるでしょ。別に俺が気になるだけだから。いつきの髪が好きだからなんて言ったら恥ずかしくて顔見れなくなる。いつもありがとう、デン。おう。あれ、あの犬って。どうしたんだ、いつき。レン、ほら、ベランダにいる犬。あれって確か、お隣さんのココアちゃんだよね。ああ、本当だ。また抜け出してきたのか。待てって。ああ、レン。大丈夫？レン。ああ、それよりココアは。待って。いつき、手分けして捕まえるぞ。待って。こら。いつき、そっち行ったぞ。任せて。捕まえた。いつき。全然捕まらない。くそ、せめていつもの体だったら捕まえられるのに。あれ。あ、レン、隣。あ、いつの間に。そっか、僕たち小さくなったけど匂いは変わらないから、ココアも僕たちだって分かったのかも。ああ、なるほどな。ってことは、こいつにとって見慣れない今の俺たちは試されてたのか。そうかも。はあ。それにしても子供の体って不便だね。いろいろ動くのに3倍くらい体力使うよ。わかる。なんかちょっと眠くなってきたし。僕も、お昼寝しちゃおっか。かわいいな。おやすみ、レン。おやすみ、いつき。レン。あれ、朝。どうして、さっきは昼だったのに。レン。なんだよ急に。って、あれ、俺たち戻ってる。え、もしかしてレンも同じ夢見てたの？同じ夢ってもしかして僕たちが子供になる夢？
まさか夢だったとはな。すっごくリアルだったもんね。本当にな。でも小さな蓮も可愛かったな。な、そんなのお前の方が。ん？なーに？なんでもねえ。いつきの方が可愛かったなんて言えるかよ。でもやっぱり僕は今の蓮が一番好きだな。え？ねえ蓮、蓮は小さい僕と今の僕、どっちが好き？そんなの今のお前に決まってんだろ。幸せだな。俺も幸せだよ。